いかん、寝すぎた。ゆず。きらめく光、ああ、その星が。ゆず。ちょっと物思いにふけておりました。なんで？それは今日で15歳になりました。これでいつでも玉彦様のお嫁さんになれます。今日でって、今日誕生日だったのか？はい。私はこのまま玉彦様の妻になってもいいのですよね？結婚はできない。君は僕にはできすぎた子だよ。それに比べて僕は右手もこんなでさ、重荷もいいとこだよ。僕みたいなやつ、本当はずっと孤独でいた方がいいんだ。玉彦さん、そんな男が君のことを幸せになんてできるはずがない。でも変わりたいと思っている。幸せの方に向くような人間になりたいと思っている。今は結婚なんてとてもできない。でもいつか。私、毎日玉彦様が優しくしてくれて幸せですよ。この一年苦労だと思ったことはありませんよ。それどころか玉彦様のおそばにいるだけで幸せになっちゃっているんです。しかも毎日ですよ。だから私は玉彦様と一緒にいたいです。ゆず。ああ、柔らかかった、すごい柔らかかった。未熟無情されど。